はい、続きで今後撮っていきましょう。さあ、このパートで終わるかしら。こいつ懐かしいわ。おーおーおーおお、ただこういうのいたな。なんか人数増えてねえか、こいつら人数増えてねえか、増えてねえか。一旦避難。鍵がかかってる。川の絵が描いてる。こんなのあったっけ。川の鍵だ。じいちゃんが使えんなって言ってたやつだ。これだこれだ、これやこれや。川の鍵、川の鍵、あらー川の鍵。いや、ひょー、お前もか。あはおお、まったく手間かけさせやがって。ウィッシュ、あんまり強くねえな。こいつは臭い気しかしねえのか。この先に回復ポイントあるはずだが、過去の場所にアイテムが落ちてるってことはないよね。とりあえず戻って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 、とりあえずひたすら戻って戻っていくのね。あ、うん、あー、そうだ、これいたな。びっくりした。あれ、何もしてこないのかこいつは。おお、とりあえずどんどん戻っていくのね。おや、この道じゃないよな。ほいほい、なんで設定ミスか。お、またお前か。先生、それは先生。これでアベックや。このタイミングでなるんかい。ここには関係ない。ほいほい。田中。ん？あ、この曲は。
この曲は懐かしい。グールで流れた BGM や。あ、命を落として。ほうほう。こいつ学校っていう概念、まあ一応あるんだな。なんでいきなりこうお別れ。なんでディズニーランドがあるの？そういう概念があるの？もう化学品という概念があるのか？はい、アベックになりました。とても野蛮なデータ。おーおーおーおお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 お。道連れにすんじゃねえよ。続きや続き。もう一回行くぞ。ここで来るか。悪いか、殴らしてもらおう。しかも強え。わ、これはやばいな。これはやばいな。あれやちょっとこれはやばいんじゃない。もうひたすら殴る。よし、なるほど。なんでこんな展開に。さてこっから新天地だけど、新天地というかなんていうか、このルートなんてもう一切覚えてない。
さあ、アベックはここで朽ち果てるのか。まあ、そうだな。出口などない。ここが貴様の終焉だ。なんでアルルの体がここまで来てんだよ。これガントキ死ぬんじゃね？ガントキで合ってんのかな？ですよねー。そして田中一人になった。そりゃそうなるわ。怠慢か。から火を出した。痛えな。回復回復のはかなりあるぞ。安全圏になった。強えなあ。ネコ肉を食いながら、よし、安全圏だ。おい、タフだね。タフだね。これ倒せるのか？多分頻繁に手から火出してくるから、やけど直してもあんまり意味がなさそうね。おい、まだまだ、どんどん行くよ。おい、どん
삼성이고요. 어이. 던던이고요. 마다마다 던던 메코니크 급자고요. 어이. 던던이고요. 소이 마다가 こっちも まだまだ あるよ. 자, やっぱり アルルは 主人公だけ あって 強いな. 에이, 마다가 まだまだ! よっしゃい! ほい! ほい! よっしゃい! 猫肉 およそ 50個を使って 死体アルルを買ったぞ! でだよ買っても嬉しくない? あんだけ猫にくくったのに? どうあがいても絶望。 なんか謎の BGM が流れて どうあがいてもバッドエンドなのね。 はい、というわけで 感動のエンディングでございます。 いやー、久しぶりに えらいゲーム引いちゃったな。 音楽とな囚人ゲームエルエムフルドラえもんのび太のベイユーヘンゼってオリジナルじゃなかったのかよ。 まだ音楽そうだよ。
それはキモい。世界のキノコ画像集。意味がわからん。まだ音楽素であんのか。魔導 BGM コープスパーテさやの歌からも撮ってんのか。キャラクター、はいはい、アンの顔、素材。魔導スクール作品。はいはい。この気持ちが嬉しい。でも、何かおかしい。自分を突き落としてる人間が一人はいるんだ。死ぬほど悲しい話してた。死ぬほど苦しんで泣きたいよ。泣きたいよ。泣きたいよ。モンスターはモンスター素材は多分ルーム R から取られてたんだな。RPG スクール素材、まあ、今ルーム R サイトのインフォシークの閉鎖でなくなっちゃってるけど、BGM ワンループしたか。ご来店何戦闘背景グラフィック、はい、ネット素材、あのスクール2000のハンドブック、ハンドブックのあの背景素材使ってたやろ。ちゃんとそれ書こうぜ。脚本でしょうね。ドクマムシ、これドクマムシさんですよね。もうこれでスタッフロールはおしまい。はい、こんなゲームでした。まあそれはそうだな。それを最後にやるか。それって最初にやるもんじゃ。はい、というわけで、まあたまにはこんなゲームもいいじゃない。というわけで、この極め魔導物語実況プレイここで完結です。ここまで見てくださった皆さんありがとうございました。それでは皆さん、バルディオース。また次のシリーズでお会いいたしましょう。さようなら。